ラーメン大好きカズマチオさん。これは声優白岩一馬がただひたすらラーメンを愛しラーメンをめでラーメンを語る動画である。記念すべき第1回は茨城地元で一番通っている大好きなラーメン屋富次郎三和店。去年できたばかりの新店舗。ここはいわゆる二郎インスパイアのラーメン屋さん。二郎系ラーメンのカラーといえば黄色なんですが、のれんは鮮やかなエメラルドグリーンと黄色のベストマッチング。この日はお店が満席状態。食券を買ってしばらく待つのかなと思ったら、裏口から入る別エリアに案内されました。フローリングの座敷エリアがあるとはびっくりです。コップの上にレンゲを置いて待機。新店舗で綺麗な上に周りにお客様がいない。なんかお得感半端ないんですが、さあそろそろラーメン到着の時間ですよ。来ました。味噌ラーメン麺量 300g 野菜増し油にんにく普通豚2枚増しです。私味噌ラーメン大好き。いただきます。野菜増しは多分もやし 500g から 600g はあると思いますが、味噌だれがかかってるので難なく食べれちゃうんですよね。見てください、美味しそうでしょ。ニンニクもたっぷり入れちゃいました。仕事に支障がなければ間違いなく入れます。豚、しかも今日は2枚増し。味噌だれ効果で食欲増進じゃないですか。やばい、うまい。そして味噌スープ、油でマイルドさが加わった甘みたっぷりの極上スープ、素晴らしい。野菜増しの上の兜は外しました。さあここからが本番。自家製の極太麺を楽しませていただきます。さすがに麺量 300g 野菜増し豚2枚はきついか。麺 300g といっても 1.7 倍で 500g はあるからな。しかし完食です。なかなかギリでしたが、しっかりと食べきりました。富次郎のラーメンは醤油、味噌、塩とあるけど、やっぱ味噌が好きだな俺。ということで、記念すべき第1回のラーメンご紹介動画はここまで。皆さん、ぜひ次回もお楽しみに。